A cup, B cup, C cup, D cup, E cup, F cup, G cup, H cup, Hashkabino Basto, Ella Butushitola, Kiminella Doligaski. F カップ好きは自分に素直思ったことを隠せないでも理想と現実だいぶ違うから夢から覚めなさいじゃあE カップ好きは少しオリコさん F カップ好きより少しはオリコそれでもまだまだ夢見がちだから大人になりなさいじゃあ B カップ好きはだいぶオリコ F カップ好きよりいくらかコールそこまで現実分かっているならもう一つ頑張るじゃんじゃあ C カップ好きは正解に近い最も限りなく正解に近いでも死に満たない女性も多いのに油断を手放すでおっぱいチョイスのセンスでその後の人生は大きく左右されるまるで左右のおっぱいのようにB カップ好きは中途半端好みとしては中途半端なくてもいいけどちょっとあった方がそんなに微妙すぎA カップ好きは卑屈すぎます自分に自信がない証拠ですおっぱいは決して怖くない勇気を持ってくださいB カップ好きと H カップ好きは出かけりゃいいってもんじゃないことを君に命じておいてください女性に敵ですよいろんなおっぱい見てきてたけど最後に私が言いたいことは女の人を胸で判断するのは良くないことですよララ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